標準5匹、一気にごぼう抜きやで。こりゃ早すぐのになっとる。こりゃ順すぐのになっとる。こりゃ見てられなかったがいっぱいやったね。そうそう、お前3倍言うたぞ。上から30メーターで行かないんやけど、ほら。なんでこんな上におるの？ 30 メートル降りていかんのか、ホールでいくの、そのままそばかと思った。まだ1本飛んでる。おる？おる？おる？知らない間に上がってもうた。それっちゅうのビールのみおんちゃん。逆光で一つも顔が真っ黒やけ分からんねや。肩お風呂4ちゃん気中かえ色が黒で見えん。おるからなんかおらんな。残念でした。ガシャ外れるなよ。おうやばい。逃げとかなかけられる。お太いで30番あるの。
ゃんか。ここぶつけられちゅう。やっぱり来ちゃったもんで。どうだった？イカの洗礼を受けたぞ。はい、21。何点か？21。逆転。大逆転劇が始まりました。何匹だった？2、4？自分負けちゅうやんかい。うわー、サバじゃー。サバだぜ。そう、一匹損したね。あ、イカもおるな。なかなか豪快に取ったな。飲みはせんねや今。証拠写真が撮っちゃうかもね。浜ちゃんと一緒に、はい。ま、このクロンボージジはどうじゃ。クロンボージジが来たか。そんなのんびりしようが。来た？これ来たねよ。はい、今のさあ、これで写真撮りましょうか。これってどうなの？これ来ない来ない。20、童話25ぐらいか。25。何がこれからですね。10のが結構あったんちゃう？ねえ。はい。ああ、
29や。あれ違う違う。こっちのこと28やな。28。それがもうちょっと怖い。そうですね、28ぐらいですね。はい。ああ、肝心なところで落ちるね、お前。